サッカーキングをご覧の皆さん、こんにちは。今回はラリーガ視点で見るチャンピオンズレビュー、セミファイナルまで来ましたけれども、コメンタリスト小澤一郎さんです。よろしくお願いします。お願いします。はい、進行は倉敷麻生です。はい、ということで、なんだってあんなに、マドリーのホームスタジアムはいつも雨なんでしょうね。しかも嵐のような豪雨。雷鳴ってましたよね。ね、試合の時だけはね、ステファノスタジアム周辺はすごい雨ですね。いつもびっくりするようなね、クラシコほどではなかったにしろっていうところですね。そうですね。まあ、夜のゲームにせよですね、できればこう青空を望みたいというところなんですが、小澤さん、青、黒、赤、黄色、緑といえば、この5色からこう展開される、想像される一番大きな大会といえばオリンピックなわけですけども、このオリンピックってこの5色に白を加えると世界のどんな国旗でもほぼ描けるというふうにピエール・ド・デ・クーベルタンさんが書き残したんで、この色なんだっての知ってました。ああ、知らなかったです。そうなんですね。僕は初めは大陸ごとの色なのかなと思っていたら違いました。へえ、ね、でじゃあ次の色は何かというと、紺と赤で水色、青、白、これは何かと言いますと、チャンピオンズリーグセミファイナルを戦ってる4チームのクラブカラーということなんですけども、ヨーロッパナンバーワンを決める大会ですから、小澤さん、からフットボール界のこのシーズンのトレンドカラーを決める大会と言ってもいいですよね。そうですね。でファッション界の2021年のトレンドカラーは何かっていうと、アルティメットグレイとイルミネイティングの2種類、2色なんだそうです。全然私何色なのか、グレイって書いてあるからグレイなのかなと思うんですが、まあ、グレイとイエローが今のトレンドカラーなんだそうですけど、仕入れにはいないですね。いないですね。ね、うんね、昨シーズンはバイエルンが優勝したから赤がトレンドカラーだったんですが、白色が果たしてトレンドカラー入りできるかという今日は話を小澤さんに聞くんですが、第一戦率直に言ってこの1対1、僕はマドリーの方が得をしたホームだけどっていうふうに思ってるんですけど、そこどうですか。はい、命拾いしたファーストレグで、やっぱり、はい、やっぱりそうですよね。そうだと思います。確かに、ね、詳しく伺っていきますけど、まず外堀を埋めていきたいと思いますが、チャンピオンズリーグの歴史においてこの2チームの初対戦というのはちょっと意外でしたね。あ、そうか、そういうことですね。そうなんですよ。対戦はあるけどその前はチャンピオンズリーグの前ってことですもん ね。ラストミーティングが98年のウェファースーパーカップモナコ でこれ1対0でチェルシーが勝っているのがラストミーティングで、こんなにチェルシーもマドリーもこのチャンピオンズリーグのステージにながら今まで出会ったことがなかったっていうのは意外でした。意外ですし、ね、マドリーがまだ勝ったことがないっていうね、過去の対戦成績も意外でした。意外でした。でトゥヘルは今回も含めてドルトムントでもパリでもマドリーに負けたことがない監督、これまた評価ありますよね。すごいですね、それは ね。そういうとこすごいなと思って、で最近 その試合開始前のマドリーとチェルシーの状態っていうのをちょっと小澤さんの感想を聞いておこうと思いますが、まずホームのマドリーですが、ベティス戦で引き分けて、リーグ争いはちょっと難しくなったけども17戦、負けなし、クリーンシートも続いていて、クロスも復帰した。コンディションというかチームの状態っていうのはこの試合前、小澤さんどんな風に感じていらっしゃいましたか。もうここ最近ずっとガス欠状態です。確かにね、この試合もね、あ、セルヒオ・ラモスそこで見てるんじゃなくて降りてきてよとかね、あ、バスケスいたらなとか、バルベルデなんでいないのかなっていうのをね、いろいろ感じるゲームではありましたよね。そうですね、まあ、怪我人が相変わらず多いと、でシーズン通してね、こう怪我の数でいうとトータルで累計でもう50を超えたそうなので、あ、やっぱり55へそうですよね。で、まあ、この試合でもやっぱりね、そういう怪我人が多い中で、まあ、ジダン監督としてはね、シーズンの途中ぐらいまで全く構想に入れてなかったような選手を使わざるを得なかったっていうところは、まあ、台所事情は依然として厳しいなというようなマドリーだと思います。確かに今回のコンペティション前に言うと、全く補強をしなかったレアルマドリーと、いけないことしたから使えなかった分のお金が残っていたチェルシーっていう差がちょっとあって、そこのところはね、多少スタートの時点は違うかなっていう気がします。小澤さんに一つ質問なんですけど、よくUEFAのサイトを見ると、
そのヘッドトゥヘッドの次に同じ国の対戦相手とどうだったかっていうような、うん、国別 の、 あのヘッドトゥヘッドとか過去のリザルトが出るじゃないですか、はい、今回は、まあ、マドリーに関してはリバプールと戦っていて勝ってるわけですし、でチェルシーに関して言うとセビージャとアトレティコマドリーに勝っていたりする。これはどのくらいこう見る側としてはこうなんていうか含んでみればいいのかとか参考にできるものなのかっていうところを小澤さんにアドバイスいただきたいんです。まあ鵜呑みにはできないですけど、やっぱ国と国の対戦、リーグとリーグの対戦なので、やっぱリーグの特徴が出るんで、特にプレミアに対してラリガがどうかみたいなところは結構こう重要なデータになるんじゃないかなと思って見てますけどね。なるほどね。その辺は参考にしてみたらいいということですね、はい、僕も過去に現地住んでた時なんかはやっぱバレンシアでチェルシーにドログバがもう全盛期のチェルシーだったんですけど、うんうん、全然やっぱこのインテンシティ歯が立たないなと思いましたもん。なるほど ね、うん、ねチェルシーファンも昨日はね前がドログバだったらなっていう気が随分あったんじゃないかなと思って見てたんですけど、で一方のチェルシーの方なんですけど、こうトゥヘルに監督になってから2回しか負けてないで、クリーンシートを量産している、得点こそ減ったけど失点もものすごく減っている、でシステムを 4-3-3 から攻撃というか 3-4-2-1 に変えている、こうチェルシーは小澤さんどんな風に今回分析してあの観戦に臨んだんでしょうか。いや非常にバランスいいなと、ね、まあ、直近のウェストハム戦も見ましたけども、はい、やっぱりこう点が取れなくて、ね、こうそれでリスクを冒して形崩して攻めに行くってこともしないですし、まあ、やっぱりうまくこう自分たちの陣形を攻守で整えながら、で、まあ、攻撃しながら守備できる、守備しながら攻撃のことを考えられるっていう意味では非常にいいチームを、こんなシーズン途中でこんなにいいチームを作ってしまうトゥヘル監督はさすがだなと思いましたね。だから相当ねパリ辞めた時悔しかったんだろうなっていう感じしますよね。やっぱ見返してやろうっていう気持ちがあったと思いますしね。まあ、逆にやっぱトゥヘル監督こういうなんか本当にねこう扱いにくいスター選手がいるパリみたいなチームよりもね、うまくこう今のチェルシー、今のチェルシーがスター選手いないとは言いませんけども、やっぱりこういうなんかまとまりやすいチームの方が合うんだろうなっていう、そういう相性もなんか感じますね。なるほどね。まあ、今回ねこういろいろとこう少しあの天の弱な見方をすると、スーパーリーグ構想に賛同したチーム対しなかったチームっていうとパリしか相手いないんだけど、パリが相手になった場合にこうトゥヘルが相手ってのは相当面白いなって感じはしますけどね。そうですね。だからそういう構図も見たいっていうねファンもいるかもしれませんしね。もうねヘッドラインどうやって面白く作っていくか考えないとね、フットボール今大変な感じになってるなっていうふうに僕は思ってるんで、こういろんな話題作りをねしていきたいと思います。まあ、あの話題作りに通してはフルスがあのお互いっていうチームはあのクルトワ、アザール、はい、マルコス・アロンソ、コバチッチ、残念ながらねチェルシーの2人は出なかったんですけど、まあ、その辺のところもね話題でしたよね。そうですね、まあ、特にクルトワに関して言うとね、今シーズンマドリでやっぱり改めて非常にいいですから、まあ、個人的にはやっぱオブラクが多分今シーズンもサモラ取ると思うんですけども、はい、まあ、最初失点ゴールキーパー賞取ると思うんですけども、はい、もう個人的にこう本当のパフォーマンス見たら多分クルトワだなと思ってるんで、今季のラリーガでは、うん、まあ、それぐらい今いいと、で、まあ、決定機も止めてるっていうところで、やっぱ立ち上がりのね、はい、あの決定機をクルトが止めたっていうところが流れ作ったと思いますんで。確かにね、まあ、アザールに関してはね、まあ、マドリーディスタの皆さん、マドリーファンであっても、まあ、もう今シーズンのアザールには期待しないっていうのは多分皆さん思ってるでしょうからね、まあ、やっぱり古巣相手で何かやってくれるとは正直期待、今のコンディションだと難しいと思いますね。ね、間に合うとねいいですけれどもね、彼も最後に何かができたっていう風になるといいなと思うんですけどね。じゃあ試合実際の話入っていこうと思います。じゃあとスターティングメンバーの話からしたいんで、まずフォーメーションを見ましょうか。はい、まあ、マドリーが3バックを選んできたというところが一つポイントなんですが、うん、僕意外でした。意外でしたね。まあ、直近のベティス戦でも4バックでナチョが左のラテラルやっていたので、で、まあ、マルセロをね、こういう舞台で使うのか信頼できるのかっていう声は現地のメディアでも多かったので、まあ、どちらかというとやっぱり4バック予想が多かった中で3バック使ってきたというところと、で、まあ、あと改めてちょっとマドリーのその前線の多分並びで言うと、まあ、厳密に多分 3-4-2-1 でいいかなと思うんですが、まあ、結局モドリッチがちょっと入りから言うとかなりリューディガーに対してプレッシャーいって、まあ、ビニシウスが左側にいたので、まあ、3-4-2-1-3-4-3 に近い並びだったなというところで、まあ、ちょっと普段のカゼミーロアンカーでクロス、モドリッチの中盤とちょっと形が違ったなというところがマドリー側で
あのシステムが少し違ったところかなと。まあ、チェルシー側はほぼね、こうウェストハム戦と同じで、まあ、あと前線の並びでと若干2トップ気味なのかなと思いましたが、まあ、表記としては 3-4-2-1 にさせてもらってますというようなスタメンでしたね。はい、トゥヘル監督もですね、マドリーは4バックで来るだろうと予想していて、まあ、修正をしたというようなことを試合後の会見で話していらっしゃいましたけども、修正をしたとか相手の形が予想と違ったと思えないぐらいに立ち上がりから攻勢に出たという入り方でしたね。そうですね、まあ、やっぱりマドリー側が意外だと思うんですけども、多分トゥヘル監督も予想しなかったぐらいに多分結構前から来てくれたと思うんですね、チェルシー視点で見ると、うん、はい、でも実際にマドリーはやっぱり相手の3バックに対してビニシウス、ベンゼマ、モドリッチがこう当てに行って、まあ、そこに対して全体がまあ特に中盤のところでいうと捕まえに行くんですけど、でも最終的にこれほぼミラーゲームのような形でシステムの並びでいうと評価したように 3-4-2-1 同士だったので、まあこうやってバチンっていった時にマドリーどう守るのかなと思ったら、意外にカゼミーロがやっぱりジョルジーニョを気にして、まあ特にこのチェルシーが一番使いたいライン間のスペースをかなり空けたので、まあそこにうまく、まあ外側経由でしたけども、やっぱりね、スーパーなカンテがここでパンパンこう、そうなんですよ、カンテ素晴らしかったですね、プレッシャーを受けながらも入れていたので、やっぱりここでプリシッチマウントにここまで下がられた時の、まあ、マドリーもナチョ・ミリトンが、まあ、縦スライドで彼ら捕まえに行ったんですけど、やっぱ中盤に追いられた時に自分のポジション捨てていった時に、やっぱバランとベルナが一対一するのってやっぱセンターバックとして怖いと思うので、はい、そこまでね、中盤降りて 深い位置まで降りた時についていけなかったので、うん、やっぱここがマドリーガが前に出ていった、でなおかつカゼミロも自分のポジション捨ててジョルジーニョをかなり気にしてマンツーマン気味に捕まえにいたっていうところが、まあ、チェルシーにとってはプレーしやすかったなっていうような序盤には見えました。なるほどね、まあ、今小沢さんにも答えていただいたんですが、僕の最初の質問っていうのは主導権を取られた原因は何ですかって聞こうと思ってたんですけど、カゼミロのいるところを自由にされたということですね。そうですね、まあ、ここ多分普通にチェルシーの戦い方考えたらカゼミロがここの持ち場離す離れるわけないなと思ってゲーム前は考えてたんですが、うん、意外や意外カゼミがスルスルとジョルジーノにずっとフラフラ前に出てっちゃってたんで、でまあマドリーは多分そういう想定で多分ミリトンもプリ、ね、ナチョもまあバチンとこう最終ラインある意味で3対3でもいいよっていう作り方だったと思うんですが、でもやっぱりそれを上回るぐらいチェルシーのまあボール回し、特にカンテ、ジョルジーニョからやっぱりワンタッチでプリシッチマウントに入る、でプリシッチマウントがボール受けたらやっぱり彼らはコントロールで一発で剥がせますから相手、はい、でまあそれでカウンターかなりチェルシーが作ってたなという序盤でしたね。なるほどね、もうね、立ち上がりからもこうベルナーのシュートをクルトワが止めなかったら、これは一気に持ってかれてしまうなっていうぐらいに、こうチェルシーって本当にそんなに得点プレミアで取ってないチームなのって思うぐらいに攻撃的だったし、カンテってこんなにオフェンシブな選手だったのと思うぐらいに、カンテも本当にフリーマンでスルスルで自在でしたよね。そうですね、まあ、それぐらいやっぱりね、こうマドリーの特にライン間のところでスペースがあったっていうところだと思いますが、でもやっぱりそれがあったとしてもチェルシーがあれだけやっぱりねスピーディーに攻撃できたっていうところは、まあ個の質の高さはもちろんですが、やっぱトゥヘル監督になってからやっぱりそういうところ、彼ら2人プリシッチマウントに入った時には一気にカウンターで持っていくっていうところが徹底されてるなと思いましたし、はい、まあ前半ね最終的に 1-1 で折り返しますが、チェルシーからすると最低2点は取っておかないとっていうぐらいにやっぱり決定機チャンス作りましたので、はい、まあ、そこがチェルシーからすると、まあ、そこまでは運ぶまではいいけど、ラストパスそれからシュートのところでベルナーっていうところでの、まあ、精度は、うん、欠いたかなと思いますね。まあ、監督の仕事というのはゲームの中でそのどれだけのチャンスを作るためのアイデアを与えるかっていうところであって、そこで終わりで、そこから先は個々の選手が決めてくれるかっていうところなんですが、試合後の記者会見ではそこに関してはかなり悔しさもにじませていったっていうトゥヘル監督でしたね。そうですね、まあ、もちろんファーストレグ敵地で 1-1 引き分けアウェーゴール取るっていうところはね上出来なんでしょうが、前半の特にね立ち上がりからあれだけ決定機でカウンターでね敵陣に迫ったっていう意味では、まあトゥヘル監督からすると悔しいでしょうね、この時期は、はい
よね、うん、で一方の少し話前後してしまうんですが、ジダン監督がこのシステムを取った一番の理由っていうのは得点を取りたかったということでしょうか。まあ、そこはいろいろ考えたんですが分かりません。分からなかったというかそれぐらいちょっと謎でした。今のこれだけ枯渇した台所事情でなおかつモドリッチ、クロース、それからまあカルバハルあたりはもうギリギリのコンディションだと思うんですね、そうですね。でなのにもかかわらずチェルシーね、当然彼ら2人が一番の強みだって分かってるのにカゼミーロも含めてこんな前に出すっていうのは、うん、ちょっと普通は考えられないので、まあ、ジダン監督じゃないとそこはなんか考えられない戦術戦略あったんじゃないかなと思います。なるほどね、うん、では前半の中からですね大きなトピックス拾っていこうと思いますが、まず14分、リュディガーからのパスで、プリシッチがゴールを決めます。このシーン振り返っていただけますか。そうですね、そのシーンもきっかけはですねカゼミーロがやっぱり上がっていって、まあ、ヒールで落とそうとしたところジョルジーニョに引っかかってからのカウンターなんですよ、はい、だからやっぱ自分のカゼミーロが自分のこう持ち場離れて攻撃で出ていくっていうところもリーグ戦でラリーガではもちろんやっていいと思うんですけど、やっぱチャンピオンズリーグで1点失点の重みがこれだけを、ね、こう重い、特に決勝トーナメントの一発勝負のラウンドでカゼミロがこういうプレーするのは、まあ、後半もありましたがヒールパスでちょっと相手に引っかかってっていうところは、はい、まあ、ちょっとそこがきっかけでやっぱり、ね、うまく作られましたし、で、まあ、あとはそこからで言うと、ね、ジョルジーニョからの、まあ、引っかかったところからのまあリュディガーからっていうところですけども、まあね、そこでこう決定機作るっていうところで、まあ、プリシッチやっぱ走るのここのランニングで言うと、まあ、球際、まあ、もうちょっと前のところですがリュディガーが蹴るタイミングのところでやっぱプレッシャーがマドリー側がかかってないっていうところはやっぱりタイミング合わせられますし、まあ、そこはだからやっぱりコンパクトに、ま、今のマドリーで言うと多分まずスペース埋めてね、こう全体で5枚でスペース埋めてっていうところで守った方が良かったと思うんですが、やっぱり何かそこがちょっと前向きに出てしまったので、まあ、出どころのところで完全にフリーでタイミング合わされて出られたっていうところで、まあ、そこがきっかけでねこう失点してしまいましたし、まあ、あと戻るところもナチョ最終的にはクルトワが一人でここで奮闘して、はい、ナチョもバラもゴール前に入ってしまいましたんで、うん、まあ、あの辺の個人の戻るところの判断というところもちょっとミスがあったのかなと思いますので、まあ、マドリーとしてはちょっとミスが重なってしまったっていうところはなんか全チームとしては前向きに出ていこうって入ったと思うんですけども、まあ、やられたシーン見ると意外にやっぱりボールホルダーには全くドフリーでプレッシャーいけてなかったなっていうところがちょっと何かやりたいことと実際に起こっていたことの乖離は感じましたね。うん、クルトワ の飛び出しとそれから処理に関しては小澤さんは OK っていう感じでしょうか。あれはもうあれしかないと思いますし、むしろあれだけ遅らせたクルトワは素晴らしいいい対応だったと思いますんで、あそこクルトワ一人にしてしまった、他の選手がゴール前2人もここ戻る必要なかったと思いますし、なるほど、まあ、もちろんそこでビルナーがこうやって引っ張ったっていうところあるんですけども、やっぱりセンターバックどちらか一人はクルトワが、ね、しのいでくれるで切り返したところでやっぱ前に出て対応すべきだったんじゃないかなと思います ね、まあ、ね、あのタラレバの話をすればですけれども、セルヒオ・ラモスいたらですね、俺の家に入ってくんじゃねえっていう感じでもっと早く追い出したんじゃないかなっていう気はしますけどね。まあ彼の場合ね、コーチングもありますしね、もちろんそういう対応のところもきめ細かさはあると思うので、まあもちろんダイナミックに行くとこはいけるんですけども、まあ確かにラモス不在っていうところはここに関して言うと出てましたし、うん、まあここに来てナチョなんかはすごい良かったんですが、まあ、この試合に関して言うとこの3枚の3センターバックで言うと、まあ、この試合ミリトンは素晴らしかったと思うんですが、バラン・ナチョはちょっと序盤は特に不安定だったなっていうふうに見えました。なるほどね、ゴールシーンのところでもう一つ戻って質問です。リュディガーがカンテと同じぐらいフリーになっていて、でレアル・マドリーはですね、後方からのロングボールを使うこともうまいタイプのチームなので守り方も本来はうまいと思うんですが、このリュディガーのところを好きに縦にフィードされてしまった原因はどこにあるんでしょうか。やっぱりそれまでの展開でオープンにマドリーとしては
やっぱりこうやってオープンにちょっとチェルシーに攻められる時間が多かったので、はい、まあ、その前に出ていくゲームプランで入って、モドリッチなんか序盤からかなりリュディガーには行ってましたが、モドリッチがこうやって出ていく距離と、うん、それから戻る距離が相当長かったので、もう相当消耗してたと思うんですよ、立ち上がり10分ぐらいで、はい、なのでリュディガーがああやって持った時にもなかなかそこまで寄せきれなかったなっていうのがありますし、まあ、カゼミーロもやっぱそこはちょっとジョルジーニョ気にしてたところもあるので、やっぱその辺はもう立ち上がりか、マドリー、今のマドリーがあれだけ、ね、オープンに打ち合ったらちょっと今勝ち目ないと思うんで、それを自らやってしまったっていうところが最終的にリュディガーフリーにしてしまったっていうところにつながってると思いますね。なるほどね。あのモドリッチの例えばこう彼を助けるヘルパーとすればカゼミーロと、あともう一人外にカルバハルがいると思うんですが、カルバハルのコンディションとかあるいは立ち位置という点では小澤さん、どんなふうに評価しますか？いや、コンディションはもう本当にギリギリで、まあ、ある意味で最悪だったんじゃないかなと思いますし、はい、まあ、本当は多分出場できるかどうかだったぐらいだと思うんで、カ、うん、ルバハルがこんなにウィングバックで上がらない試合ってほぼ見たことないんで、まあ、それぐらい消耗、まあ、もちろんね、ちょっと前半のうちに衝突して膝痛かったっていうところもあると思うんですが、やっぱ相当上がりがあれだけ少ないっていうところは、単にこう守りに守るためにね、こう攻撃を自重したっていうよりも単純にコンディションが悪そうには見えました。なるほどね、うん、でその後雨が降り出してですね、チェルシーの攻勢が続く中で29分にレアルマドリーがベンゼマの素晴らしいゴールで点を返して、もうとにかくこの試合のハイライトはあそこに僕は尽きると思っているんですけれども、このシーンをちょっと小澤さん振り返っていただけますか？まあ、あそこコーナーキックでショートコーナーで、でまあ試合通してチェルシーはちょっとコーナーキックはマドリーに先に触られたなっていうのがあるので、まあマルセロから大外でしたけども、まあ大外のところでまあちょっと割愛してね、こう出しますが、まあ大外のところでまあカゼミーロが折り返して、でまあね、密集のところでバランがフリックしてベンゼマっていうところでしたけども、まあそこでね、頭で一回ね、まあ、トラップというかコントロールしてそのままバイシクルにボレーみたいなところはちょっとベンゼマじゃないとあれ決められないと思うので、うん、でまあ、その前にもミドルシュート左で1本ありましたが、やっぱなかなかチームとして人数かけて攻め手がない中で、ね、少ないチャンスで決定機まで持っていく、プラスまあセットプレーで決め切るっていうところのベンゼマの決定力、まあ、それからまあポストワークはちょっとやっぱりこの試合でも際立ってましたんで、やっぱ今シーズンのベンゼマ、またね、まあ、モドリッチもずっと言ってますが、まあ、もしかするとキャリアハイじゃないかなっていうぐらいに、やっぱり非常に状態はいいと思いますね。あの1本目の外れたシュートに関しても、あの状態から体をねじって、まあ、ねじりすぎて外れたわけですけども、あのフィジカルをこの試合日程の中でまだ持っているベンゼマってすごいですよね。そうですね、まあ、なおかつやっぱりベンゼマもなかなか休めないので、はい、でもうシーズン通してもうフルフルで出てる中で、やっぱこのプレーが、ね、この試合のパフォーマンスが出せるっていうところは、まあ、相当調子がいいんだなっていうところは感じますね。センターバックのこともね、こう活入れてたというか、こうね、怒鳴ってたぐらいの感じで、しっかりしろみたいな感じでね、なんかすごく、あの今なんか現在本当のキャプテンは彼なのかなと思うぐらいの存在感ですけどもね、やっぱりね、リーダーシップも今ありますから、まあ、この試合はね、マルセロがね、こうキャプテンマーク巻いてましたが、まあ、ちょっとマルセロなんか自信なさそうにしてるのがちょっと対照的でしたよね、ベンゼマとは。はい、まあ、あのベンゼマのゴールで一つね付け足しておきたいのは、ベンゼマがどういう選手かってのちゃんと分かってるっていうナチョがですね、あそこでかがんでいるのはファインプレーだったなというふうに付け加えておきたいなと思いますが、まあ、それにしてもあのゴールがなかったら、これチェルシーがですね3対1ぐらいで勝っててもおかしくないゲームでしたね。そうですね、まあ、プラスマドリーが得点できたどうかかもちょっと怪しいぐらいだったと思うので、はい、それぐらいの試合でかなり、ね、決定機マドリーとして得点の匂いっていうところはなかなか特に前半は感じない中でね、やっぱりベンゼマが決めてくれたのは大きかったですし、はい、まあ、試合後、うん、あのマルセロもクルトも言ってましたが、やっぱね、ベンゼマの同点弾でちょっと空気変わったっていうことを言ってましたんで、まあ、間違いなくチームにとってはだいぶ決定機作られている中で流れ食い止めたっていうところはあったと思いますね。はい、トゥヘル監督はですね、この前半のうちにもう、こうゲームを終わらせるべきだというふうに悔やんだですね、45分間が終わって後半一旦雨が上がってまた降ってくるというあのディ・ステファノなんですけども、ここで小澤さんに伺いたいのは、マドリーが本来の良さを少し見せ始めて
チェルシーの攻撃のスピードを落としていった、はい、これはどんなところに理由があったのか教えてください。はい、単純に今までやってたもう引いて守るっていうね、もうプレッシャーいかないと、ね、まあ、プレもうそれでプレーのリズムを落としてしまうということをやったからだと思うので、まあ、一番大きいのは前半に言ったようにモドリッチが前に出ていったところをもう戻してカゼミーロの脇に置いて、カゼミーロももうジョルジーニョをマンマークで気にしない、ね、もう自分の持ち場離れないっていうところで、まあ、ある意味 5-3-2 のシステムに戻したというところですよね。はい、チャンピオンズリーグでここまでの勝ち上がりでいうと、アタランタ戦でもリバプール戦でも、もう守るときにはね、こう、もうマドリーなんだけども弱者のサッカーで引いて守って粘り強くっていうところは、今シーズンそれで逆にね、まあ、勝ち抜いてきたところあるので、まあそこに戻したっていうところは一つ、ハーフタイムのジダン監督の修正力っていうところは一つ評価できるんですが、まあその修正力はもともとね、ジダン監督は自分からちょっと悪い流れに持ってったってところもあるので、評価していいのかどうか分かりませんが、まあ間違いなく修正はしたなというのは感じましたね。なるほどね、うん、まあね、我々はまだ生きているというふうに会見でおっしゃったの正直なところなんじゃないんですかね。終わってはいないというところで。そうですね、まあ、あの前半の流れ、それからね、こうチャンス作られながら後半うまくチェルシーのスピードを、ね、攻撃のスピードを落としてカウンターほぼ受けなかったですし、はい、やっぱりこれだけスペース埋めると、ね、プリシッチ、マウント、ベルナーなかなかライン間でボールもらうのも難しいですし、まあ、かといってじゃあサイドから、ね、こういう選手たちが崩せるかっていうと、まあ、チェルシーの、ね、ウィングバックの人選も、ね、右はスピリクエーターで左チルウェルでしたんで、うん、まあ、その辺ジェームズ、特に右ジェームズ使ってこなかったっていうところを見ても、はい、まあね、個人で打開っていうよりも、まあ、ちょっとカウンター狙いでトゥエル監督多分この試合は入ったと思いますから、まあ、ちょっと引かれた時にはなかなか攻めてチェルシーとしてはなかったかなというような後半でしたね。なるほどね。後半どうですか、あと付け加えていくことはどうですか。僕はあんまりメモに残したところが実は後半はないんですけれども。そうですね、まあ、後半はマドリーもこれで行こうっていう感じになったのと、まあ、チェルシーももう無理にリスクを貸して攻めに行くんじゃなくて、ね、1-1 でファーストレグを置いてもいいかなと、まあ、両チームがもうこの1-1のスコアに、ね、うん、いいっていう形になってしまったので、まあ、大きな、トピックはないかなと思いますね。なるほどね。あの最終的なですね、そのチャンピオンズリーグのこうスタッツ見ると、まあ、チェルシーの数字はですね、大体こうシーズンアベレージに近い数字を残しているんですね。それに対してレアルマドリーはかなり数字的に下回ってるっていうのがこの一つの特徴、このゲームの特徴だというふうにこう言えると思うんですけれども、まあ、こうチェルシーが良かったのかマドリーが良くなかったのか、もう相対的な話になるんですが、小澤さんの率直な印象としてはいかがですか。まあ、ジダン監督が選んだゲームプランが良くなかったってことですね。なるほど、はい、やっぱりああやって自ら自分たちで前に出るっていうのは一番こうやっていけないことだと思うので、このシーズンも終わりにかけて選手が疲弊してる中で、あんなにこう出ていくと逆に裏返されてカウンター食らうっていうのは、まあ今シーズンの間取り見てたら誰もが分かることだと思うので、まあ、それを選んだジダン監督の戦略ゲームプランミスだなっていうのははっきり言えると思います。なるほどね。こう練習で見ていてね、彼はやってくれるんじゃないかなとか、いろんなことがねあったのかも、人間だからこうエモーショナルな部分で判断してしまった部分はあるのかもしれないけど、ただあの一つ言えるのは、第2戦があるというところで1対1というスコア、小澤さんどういうふうに捉えますか。だから冒頭に言ったように これ、ね、この前半の内容で 1-1 でなんとか引き分けで終えることができた、でベンゼマの決定力で、ね、こうドローに持ち込んだっていうところは本当ついてるというか、はい、幸運だと思うので生き残ったと思うので、正直このファーストレグの前半45分だけで決着ついてた可能性はありますし、それは逆にねリバプールとの試合なんかは本当に逆にバルデベバスの前半45分で決着つきましたから、うん、まあ壊れなくてよかったなと思いますんで、まあ、ついてるなと思いますんで、セカンドリーグは逆にこう楽しみですね。あの監督はそれぞれの個性があるものですが、まあ、トゥヘル監督の個性としてレアルマドリーに負けたことがない、トゥエル監督の相性はいいのか、それともやり方がレアルマドリーというチームに対してどこのクラブチームを率いていてもその効果があるのか、この辺のとこ小澤さん何か気づいたところがあるでしょうか。どうですかね、これまでの対戦でもそんなにこう記憶はないんでおぼろげながらですけども、まあ、そんなにこうトゥエル監督が対マドリーで
まあ、もちろん対マドリードでそれぞれ考えてると思いますが、はい、まあ、単純にマドリードと相性がいいっていうよりもどの相手であっても毎試合毎試合ちゃんとその試合に向けたプラン組ん でどんなプランで相手に来られても、例えばプレッシングで出てこられてもそれ剥がせますし、逆に引かれても崩せるっていうところはある程度作ってると思うので、まあいいチームを作ってるっていうところが答えですかね。なるほどね。ラリーガの動画なんで、ラリーガ目線で、まあ、レアルマドリーを僕ら今まで生きてる中で最大限にレアルマドリーを応援しているという不思議なシーズンを送ってるわけですけども、逆転するための礎はどこにおいてどういう形で勝負するべきだというふうに小澤さんは分析しますか？まず逆転するためには、今ちょっとね、今日今回特に出れなかった欠場者たちがどれぐらい戻れるかだと思うんですね。まあ、確かにね。まあ、特にやっぱりフェラン・メンディ、バルベルデ、まあ、こういうプレミアの相手には、うん、まあ、彼らの、ね、身体能力、アスリート能力、やっぱり欲しいなと。いうところありますんで、まあ、左メンディって右にバルベルデが、まあ、中盤か、ね、ウィングバックか分かんないですけどもいたらちょっと違ってくるなっていうのと、まあ、あとはそうですね、まあ、その逆転に向けてっていうと、まあ、その戦い方が多分難しくなるんですが、まあ、点取らないといけないんですが、無理に、立ち上がりから出ていってアグレッシブに出ていってこうオープンな展開で打ち合うと逆に分が悪いと思いますんで、うん、まあ、後半のようにちょっと自陣にこもってでカウンター狙うっていう意味ではやっぱりビニシウスのスピードがやっぱりポイントになるかなと思います。なるほどね。うん、まあね、小澤さん今おっしゃっていたメンディやバルベルデは次男監督の、ね、記者会見で彼らを連れて行きたいよっていうふうに言っていた2人なんで、そこを頼りにしてるなっていう感じがこう伝わってくるわけですけどね。まあ、しかしセビージャでアトレティコマドリーでレアルマドリーで、なんでこんなにチェルシーにラリーガ勢結構負けてんのかなっていうのはね、ラリーガ勢としては悔しい気持ちですけどね。そうですね、確かにそれはありますが、でもまあプレミア勢はみんな強いですから、まあね、まあね、なかなか勝てないですし、まあ、あとちょっとマドリーの先ほどの話で言うと、まあ、ポイントはこのね、この動画が公開される頃にはもうオサスナ戦が終わって結果出てるんですけども、オサスナ戦でどれだけジダン監督が思い切ってもう割り切ってターンオーバー使うか、はい、それがポイントだと思います。なるほどね。2日にオサスナ戦があって動画公開されるのはその日の夜っていうことになってるんでね。あともう一つっていうの忘れてた、オランダのマケリー出身なんですけど、割とこうフィジカルコンタクトに対して寛容な、まあ、どっちこちらにも悲劇のない出身だったと思うんですけど、小澤さんはどんな印象で見ましたか？やっぱりレベル高いなと、うん、まあ、あれだけねコンタクトを認めて流して、まあ、そのプレーを切らないっていうところと、やっぱ無駄に VAR の介入を許さないっていうところのレフリングで、まあ、逆にねこの試合前はねこうウェファのスーパーリーグ構想でマドリ不利な不利になるんじゃないかみたいな、まあ、しょうもない話題がスペインのメディアでもありましたが、ね、まあ、まともな笛をみたいな報道でしたけど、まあ、素晴らしい笛でしたし、逆にマドリがちょっと有利に吹いてもらったっていうところで言うと、マルセロナのファールは一発で、あれは危なかった、完全に後ろから借りてますから、あれでレッド出ないっていうのは逆にマドリーが有利に吹いてもらってると思いますんで、まあなかなかね、こうマドリーにしたらいろんな運もあっての1-1かなと思います。なるほどね。うん、まあ、チェルシーはねフルアムとの勝負をやってから5月まあ、5日6日になりますか、日本時間というとね、第2戦になるわけですけれども、どんなメンバーを揃えることができるか、おさすの戦がどういうことかということを踏まえて見ていただきたいということでよろしいでしょうか？そうですね、まあ、それでもうこの動画出てる頃には結果出てるわけですけども、はい、まあ、やっぱりもう中盤のモドリッチクロースは休ませないと、なかなかこの状況でね、こうリーグ戦もCL 持って難しいと思うので、まあ、思い切って若手使って、でちょうどね B チームのカンテラーの生きのいい選手たちがどんどん出てきてますから、フランコとかいいですねと思いますんで、まあ、そこをもうね臆せずに、まあ、それでターンオーバー使って負けたりするとね、ラリーガのタイトル捨てたみたいなことで批判来るかもしれませんが、このオサスナ戦だけはもうジダン監督も、ね、そこはもう目をつぶって思い切ってターンオーバー使ってほしいなと思ってます。そうですね、うん、なるほど、うん、まあね、チェルシー戦に全力でっていうところをちょっと期待したいなと思っているっていうところですけどもね、ラリーガのね話も今混沌としていて面白いんですけど、今ね白いチームから目が離せなくて、
この白いチームがどうなるのかということをまた次回もご紹介したいと思っています。今回もご視聴いただきありがとうございました。ぜひチャンネル登録評価お願いします。動画に関する感想や企画のリクエストもミッシーがお待ちしております。小澤さんどうもありがとうございました。次回もお願いいたします。はい、お願いします。それではラリーガゼはまた日曜日にお会いいたします。ノスベモスチャオ。